コゲラはキツツキメキツツキ科に分類される鳥類の一種。英名はジャパニーズピグミーウッドペッカーで日本にいる小さなキツツキの胃。全長15センチメートルでスズメと同じくらいの大きさ。翼バ長は約27センチメートル。体重18から26グラム。日本に生息するキツツキとしては最も小さい。オスよりメスがやや大きい。 肺褐色と白のまだら模様の灰色をしている。南方に分布するものほど体色が濃くなる傾向がある。死ゆの灰色の違いは、後頭部にある赤い縁の有無程度だが、野外ではほとんど見えないため、灰色で死ゆを区別することは、困難なことも多い。足には、前指2本と、後ろ指2本がある。天然林から雑木林や都市公園内の樹木など、 小立ちのある場所ならば普通に観察される。本来は、平地から、山地の林に生息する鳥であるが、近年は、都市の近郊にも定着しており、市街地に近い街路樹や、人家の庭木、公園の樹木などでもよく見られる。1980年代以降、東京のなどの都市部でも繁殖するようになった。津街や家族が一緒にいることが多く、お互いの確認をするため、 ギー、ギーという声を出す。縄張りの主張や遠方への自分の位置の伝達、巣立ったヒナが親鳥に球児をねだる時などには、キッキッキという強い声を出す。くちばしで木を強く連続して叩いて音を出すドラミングも行う。ドラミング音は赤ゲラなどの大型のキツツキに比べ小さく短い場合が多い。小さい体の終わりには、 20ヘクタールほどの広い縄張りを持っており、一度、繁殖を始めると同じ場所に生息し続ける。津いの絆も、片方の鳥が死ぬまで続くことが多いようである。また、単独や津いでいる場合のほか、死従からなどと、本群を作る場合もある。枯れ木や生きた木の枯れ枝などに巣穴を作り、毎年新しく掘る。植生は雑食だが、 主に昆虫などの節足動物を捕食し、好みを食べることもある。樹皮につかまり、縦横に細かく移動しながら、表面からつまみ取ったり、つついて小さい穴を開け、長い舌を隙間や昆虫の掘った穴に差し入れて捕食する。ロシア南東部、サハリン、朝鮮半島北部、中国東北部、日本列島など、東アジアの限られた地域に分布している。 日本では一部離島を除く全国の亜寒帯新葉樹林から亜熱帯小葉樹林まで広く分布する。基本的には流暢だが寒冷地に生息する個体は冬季には団地へ移動するものもいる。東京都小平市の市の鳥に指定されている。元ア種シュの九州コゲラを含めカキの九ア種シュが記載されている。退職は地域により異なる。 デゾコゲラ桜の木に泊まるコゲラセジロコゲラ、ありがとうございます。